何も聞いてないけど、まあ、始めようか、うん、ああ、どうも人見知りかね来期のね、北海道コンサドーレ札幌の、うん、まあ、スタメン予想をしてほしいと。スタメン予想だから、まあ、3人それぞれのスタメン予想っていうのをマジ知らねえじゃん。あ、なるほどね。まあ、3人ともコンサドーレで育ったみたいなもんだから。あれ、復帰で止まってる。復帰で止まってる。復帰も知らんか。何人いるの全員。サッカーは11人だよ。違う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 。ベンマムーン。ベンマムーン。いや、そっから行く、うん、そっから行くの。こいつでしょ。まあ、いいと思う。シャミエルが移籍した前提。あ、シャミエルはもういない前提作ろう。2004年だって、2004年さっきからベンマムーンアミンの話しかして2004年とか7個した一応じゃ入れてこいじゃん。いや、あの、一応写真ないことで察しろよ。ホームページの写真がないことで察しろよ、なんとなく。菅野。菅野くんね。だって1やん。いや、千葉の人とかもわかんねえじゃん。ディフェンダー。松山光。松山光はダメだろ。うわー、そっかー、高見にいねえのか。今になってね、それ考えるとき俺も。わ、千葉マジでわからん。山地くんは次来る人も知ってると思うから、そこは入れていいよ。浅野、小林、勇気、大森、慎吾。大森、大森か、うん、あの、東京ヴェルディの。あ、ヴェルディは馬場。あ、馬場だ。シンプル考えてさ、うん、背番号がさ、で分かるか、今のスタメンは。感じ取っていけるよ。まあ、感じ取れば。いや、トップなんだよな。コオロシいないもんな。そう。一番トップが悩んだね。J 入れたらダメだよ。え？ A じゃねえ。あ、J、J を中心に組み立ててた。これ終わったよ。よし、終わりました。終わった。うん。じゃーん。タララー、タララー。最初のあの入場曲にして、札幌ドーム。ゴールキーパー、背番号。うまい、うまい。俺のスタメンはこんな感じ。ちょっとまあまず言っていくと、ゴールキーパーは次の。よし。で、よし。答え合わせ。答え合わせじゃないかな。3-4-2-1で、ディフェンスが左から菅ちゃん、岡村大八、田中俊太。で、ミッドがルーカス・フェルナンデス、小林勇気、新加入で、駒井、金子拓郎で、シャドウが青木と小柏で、ワントップ5人。あ、で、サブスティテュートがサブスティテューション5人だね。ソンユン、ババ福森、宮沢、荒野、スパチョーク、アサム。ソンユン聞いたことあるな。ソンユンある。まあ、ちょっとこだわりを喋りますね。まあ、まずキーパー悩むよね。ソンユン戻ってきますと戻ってくるんだ、うん、そこがやっぱりね、大事だよ。で、スゲさん、そこにいる。スゲさんはもうここ2年頑張り続けました。まあね、うん、そうだわ。で、俺はスゲさんをファーストにすると思ってて、まあ、理由は、うん、やっぱ足元のうまさ。まあ、ミシャサッカーはやっぱりそこ大事だからね。キーパーから始まるサッカーだから。まあ、セービング率は正直昔はソンユンの方が高かったと思う、うん、だけどここ2年でスゲさんの活躍を見てると、うん、もうなんかそっちに軍配を上げざるを得ない。足元のうまさと足元、ね、うん、セービング率と、うん、なんでソンユンをファースト、あ、違う、スゲさんをファーストしました。はい。で、ディフェンス、まあディフェンスは変わりないんだけど基本。まあね、うん、菅ちゃんが次期キャプテンなんじゃないかなとちょっと予想してます。まあね、セレッソからのオファーを断ってね、うん、残ってくれたっていう。そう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 。まあ、セレッソからな、行ったやつも行ったやつもね、まあまあ、いるからね。いるからね、セレッソ。大体俺のユニフォーム買ったやつセレッソ行ってるからね。まあ、そう。じゃあもう白かい、白書いてないやつ。12番買ってる。12番はちょっとあれなんだけどさ、9番とか3番とかさ買ってたんだけど、みんなセレッソ行っちゃったんだよな。ミッドが、まあ、ルーカス、金子拓郎、駒井はまあ継続、まあ、もう一人小林勇気、うん、すごいよね、活躍、ヴィッセル時代の。まあ、そもそもね、うん、もうあの岩田の時からね、結構前だね、すげえすげえって言われてたね、うん、海外行って活躍はしたのか知らんけど、うん、口悪いわ。ああいうメンタリティある人もね、やっぱりね、大事よ。まあ、小林勇気は即戦力やねっていう。で、シャドウ、まあ、沖岡社も変わらず。シャドウだね。フォワードだね、最後。これは悩んだけど、俺は5人だと思います。あの、2022年の活躍見て。うん、やっぱあんだけ短い出場時間であのパフォーマンス、うん、5人で1個懸念してるのは、うん、俺は体力。あ、体力、うん、あるから、まあ60分ぐらいで利き足、そう、えぐいな。浅野が出るんじゃないかなと。あ、浅野ね。浅野5人、サブはこんな感じかな。
で、これサブ1個ちょっと言っておきたいことがあって、うん、小林由紀か駒井がどっちか下がるのよ、後半、うん、そうで、その時に田中俊太をミッドボランチにコンバートさせる、うん、で、馬場をディフェンスにあっていう出し方をしてほしい。なるほどね、うん、まあ、考えるよね、みんなね、考えるよね、考えるわ、俊太ボランチ説、あー考えるわ、うん、俺もそれ考えてるで、そうですね、俺のこだわりはこんな感じです。まあこれで、まあ、あの予想順位大体、うん、まあ、まあ、いけたはいけるんじゃないの。まあそうだね、うん、このメンバーだったら、うん、じゃあ俺は以上、悪くもなく次山口君。山口君はこんな感じです。今俺が消えた。あじゃあ説明お願いします。まずね、俺はまあソンユンを第一に置いてるから。うん、山口くんソンユン好きだから、ね、ソンユンが個人的に好きだから、うん、全然ある、うん、ソンユンは、うん、大好き。それしか言ってない。それしか言ってない。いやでもやっぱりセービング力だよね、うん、やっぱりね、ここはね、本当にね、まあ、J の中では、まあ、屈指のものがあると思っている、うんうん、ゴンダより、ゴンダより、ゴンダなんてね、あまり言わないで。コンササポはちょっとゴンダアンチ上からね。そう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 、俺は好きだけど。ゴンダトクラの足蹴ってるから。いやすごい、ね、すごいね、うん、まあそのわけでクソインはもう本当に大好きだから。うん、まあ最終ラインは3421ね。3421、まあ3421で、うん、いやちょっとね迷ったのよ、福森。いやでも俺は福森が好きだから。うん福森は左に向いてる。そうやん、うん、最近福森やっぱりこうね、どうしてもちょっとファーストチェイスになってないかなって思うかもしれないけど、うん、やっぱり福森がいるといないとではやっぱりこうフリーキックのこの期待度が違うから、うん、まあそれはそうだね、うん、そうだ、うん、福森がいたらって毎回思っちゃうから、うん、日本代表のあの試合見ても福森がいたらって思っちゃうの。あったね、うん、あのクロアチア戦は福森だったら決まってた、決まってたわ、あれその決定3点ぐらい、3点ぐらい入ってる、うん、で真ん中はまあ第8ね、まあまあ安定だね、第8で右ね、ババおお、ここでそうなんだよ、うん、ちょっと期待してるから。2ボランチは駒井と田中俊太、うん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 、来ましたね。あのね、もう俺調べました。どうしてもサポーターで小柏とか、うん、はい、いや俺も好きだよ、活躍するような選手、はいはい、でもなんかね、本当にサッカー分かってる人は田中俊太を推すらしい。それを聞いて、サポーターの中でね、うん、それを聞いて俺は、うん、あ田中俊太ってやっぱ上手いんだなって思ったから入れました、うん、ガチでサッカー上手いサポーターは田中俊太を推すんだよ、田中俊太を推すんだよ、うん、らしい、うん、自分は誰を推しなんですか。俺は田中俊太推しだよ。嘘つけ。嘘つけ。拓郎だったらユニフォームでも田中俊太のあのなんて言うんだろう、うん、クロート好みのね、うん、プレイ、ジャン君が見たら、うん、田中俊太好きになるの、すごい、そうそうそう、クロートだからね、うん、まあ、そんなわけで、うん、田中俊太をボランチで見たい、見たいね、大学時代はボランチだったんですね、うん、ワイドね、ワイド、あ、ウィングバックが、うん、まあこれはまあ安定の、まあ、右に金子、まあ、左にルーカスって感じで一緒やね、俺と、うんうん、まあ金子はね、まあ、言わずもがな、うん、ルーカスも、ルーカスのプレーは面白いから。そう、ルーカス、ルーカスがもうゴール決めた試合、うん、ルーカスゴール決めた試合の次の日ぐらいはもうね、ルーカスのもうインスタもうすごいから。もうあのチャックみたいな、そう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 、もう切り取り線みたいになってるから、ね、あれすごいから、もう本当にすごいよ、去年おいしな、去年おいしな、兄弟多いっていうのはもうホームページで8人兄弟だ、ルーカス。通社ドはまあ青木と小柏ってことで安定だね。まあ小柏はまあね、怪我しがちだけど、うん、そこをね、まあちょっとどうしてもね、それはやむなし、やむなしです、やむなし、まあ来シーズンまだ大丈夫じゃない、そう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 、今安定してるし、うん、あとまあ青木ね、ルパンね、ルパン、ルパン、青木ね、青木くんはあの性格がいい。性格がいい、性格がいい、うん、そう、やっぱりね、性格がいいらしいから、はい、アラノのもう助言も素直にもう受け止めて、もうその通りやるから。まあ、本当に全部実力だよ。なんか冗談でなんか好きだからとか、好きだからとか、なんか性格がいいとかさ、なんかインスタがどうのこうのって言うんですけど、まあ普通に、まあまあまあ、でまあトップはまあキム・ゴンヒ、お
これはね、まあさっきはちょっと途中加入っていうところで途中出場が多かったけど、やっぱりもうちゃんとねキャンプでしっかり合わせて最初からできるようにしてほしいし、うん、トップはねやっぱり難しいよね。いやー本当にサブスティチューションは、うん、ゴールキーパーはまあすげえ、まあ、宮沢が何が好きかってね、うん、コーナーキックの時だよね。コーナーキックの時に攻めあ、そうそうそう、うん、攻めてる時ね、宮沢上がってくんだけど、うん、ニアに走り込んでるから。あ、そうなんだ。そう、宮沢ね、宮沢それ言いたかっただけだ。あ、言いたかっただけあと、菅はね、本当にね、まあ、まあ、小樽に通ずるところもあって、うんうんうん、何回かすれ違ったことあるし。あ、そうなの。うん、そう、小樽の串取りですれ違った。もし大学帰り、菅はこうやって、菅ちゃんじゃんと思ったんだけど、声かけんかったの。声かけなかった。おー、本当に越したじゃん。それ越したの。越したの。じゃあいけんじゃんって何言ってんの。じゃあ話かける。で、ちょっと迷った、ボランチは迷った。あ、まあ小林、まあ、小林ゆきはサブからスタート。小林ゆきは、うん、ちょっとまあスタメンから出るのかちょっと正直わかんないけど、うん、まあ、現状ね、やっぱりこう駒井、田中俊が、うん、まあ、ミシャにも慣れてていいんじゃないかなっていうところ、まあね、やっぱりこう、うん、ミシャフッカーって何が大事だから固定しますからね、ミシャはね。結構そう、戦術理解が進んでないとそうだね、スタメン使えないのよ。で、あとスパチョーク、ね、チェックはね、安定ですね。スパチョークは、うん、好きだから絶対必要、スパチョーク、うん、途中交代じゃなくてスタメンでも見てみたい、ね、うん、見たいね。で、チェック、浅野には頑張ってほしい。これフォワードは5人がもし変わるとしたら浅野がね。浅野だよね。うん、そう、3枚目って考えてる。5人浅野、あと1人。鹿島大会期待してるけどね。うん、俺も3枚目は大会かなと思ってる。山口くんサインももらったしね。そう、サインもらったから、うん、言ってよかった、もらったのに本当にこれピント合うんだね、これで。ああ、うん、以上で。予想順位は8位。今年より上。上、うん、柏には勝ちたいね。柏には勝ちたい。絶対勝ちたいチームが柏だね、うん、じゃあ山口君ありがとう。まあそんなわけで以上次か絶対だけなの。そして理由ない。ハリーポッターのなんか、うん、マジで理由ないやつ。じゃあ最後、まあ、理由ないっす。じゃあジャン君、山口君、じゃあジャン君のフォーメーションはやっぱ人のだからなかなかあ、消えた消えた消えました消えましたよ。マジか、ここに画面映って。